で、この頃とにかく目立ちたくて、はい、うん、ほにゃららなサングラスで登校してたっていう。ほにゃららなサングラス、はい、周りからすごいもう注目されたすぎて、うん、セレブのようなサングラス、うん、プラス日傘、プラスニーソックス、プラスごつい革靴で登校してたんですやばいやばい、すごいやばいやつおるわ。しかもカツラとかまでつけて登校してて。マジで、それ学校的に大丈夫だった？ね、でもダメで、でもダメって言って先生に怒られるとこセットで結構好きだえ、どういうこと？おい芹沢とか言って、お前カツラだろとか言われて、取れないの下りが好きみたいな。